唐辛子 TV の動画を見ていただきましてありがとうございます。ここは北海道札幌すすきの交差点です。前回北海道に来た時は北海道胆振東部地震の日だったので真っ暗になってしまっておりました。それが今回はしっかりと光が回復しております。はい、札幌すすきの街はしっかりと雪が降ってるんじゃなくて光が輝いてます。前回来た時はここは真っ暗だったんですよね。すごいびっくりしました。あの日課ウイスキーの看板も光ってませんでしたが、今日は光って光ってます。雪が降ってるのは当たり前です。どうもすいませんでした。もう寒いからね、おかしくなっちゃって。ということで今回も金富士酒場さんに行きたいと思います。なんか北海道の札幌に来ると金富士酒場さんに行きたくなっちゃうんです。ありがとうございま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 す。それでは瓶ビールを注文しましたので飲んでいきたいと思います。今回も2軒目ということでかなり酔っ払ってしまっておりますが飲んでいきたいと思います。こちらがメニューになっております。すいません、串物のつくね、レバー、タンと豚でお願いします。全部タレで。はい、こちらはお通しだったと思います。まあ、頼んだ記憶がないのでお通しだと思うんですが、こちらを食べてグッドポーズ。それからビールがよく合うわけでございます。やっぱりこの瓶ビールは安定のビールということで、どんな時でも味が変わらない瓶ビール大好きでございます。さあ飲んでいきましょう。この後卵焼きを注文しました。卵焼きを作ってるところを映させていただきましょう。フライパンが温まったんでしょう。混ぜるところから始まりまして卵を流し込みます。あの鉄鍋のようなフライパンって言うんですかね、あの卵焼きの形になる焼き物に卵が入りまして、火力の状態からしまして一気に火を入れていくんでしょう。ある程度火が入りましたらくるくるとまとめてこれで決めていくわけでありましょう。もうほんと一瞬でできてしまうこの卵焼き、これはねやっぱりこの鉄板がっていうか何ていうんですかね、フライパンっていうんですかね、熱々になっているという証拠なんでしょう。これで出来上がりでございます。これをお皿に入れてですね、ちょっと今見えておりませんが、入れたのをすぐにこのテーブルに出してくれるというわけでございます。この焼いてるところからできてるまでをノーカットで見ていただきたいと思ってますので、ちょっと変なところ映ってしまっておりますが、焼き終わったものがすぐにこうしてこちらに出してくれるということで、これは熱々、本当に出来たての卵焼きで美味しそうなわけであります。今回もこの卵焼き食べていきましょう。こちらの卵焼き、このお皿に乗ってるのもまたこれ結構雰囲気あっていいんじゃないでしょうか。昔ながらの居酒屋さんといったところでしょうか。ネギもしっかりと入っております。いただきます。続きましてししゃもを注文しました。過去に来た時にししゃもを注文した時に普通の居酒屋さんのししゃもかなと思ってたところ、そうではなくかなり美味しいししゃもだなというのを思い出しましたのでこちらを注文しました。食べてるところは動画に撮り忘れたようでございます。あ、はい、すいません。あとすいません、濁り酒ください。はい、こちらが焼き鳥の豚とレバーです。北海道の焼き鳥屋さんはなぜか焼き鳥なんだけど豚串が出てくるようでございます。でも焼き鳥っていうみたいです。はい、すいません、ありがとうございます。はい、すいません、どうも。あ、すいません。はい、お願いします。おお、ありがとうございます。はい、どうぞ。はい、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 すいません。お豆腐いただいたから。
満タンに入れていただいた濁り酒でございます。この下のお皿も満タン気味に入っておりますので、シャモいただきます。持ち上げず口を近づけて飲んだということでございます。続きましてシシャモ食べていきたいと思います。このシシャモは子持ち感というんでしょうか、卵がいっぱい入ってて美味しかったです。グッドポーズでございまして、濁り酒とビール、こちらを一緒に飲んでいくということでございます。今言っておりましたが、辛子とか唐辛子をつけず、まずはこのままの味で食べていきたいと思います。いい感じに焼き上げる前にこの玉ねぎがちょっとうまいな。今何を言ったかというと、玉ねぎが間に入っているのがこれがまた美味しいというようなことが言っていたようでございまして、こちら、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。豚ですね、この豚の串を食べていきたいと思います。ね、続きましてタンの串焼きがやってまいりました。こちらいただきます。グッドポーズしまして、やっぱりこのタンはこの食感が最高です。おお、豆腐も固めのいい豆腐だなこれ。こちらは濁り酒につく豆腐でございます。これもね美味しかったです。どうして濁り酒には豆腐がつくのかはよく分かりませんが、美味しかったです。まあ合うということですので、やっぱりこの豆腐の食べた時には濁り酒を飲んでおきましょう。でこのお皿に入ってる部分のお酒をコップに移しまして、これにて飲みやすさ完璧でございます。それではどんどん飲んでいきましょう。この辺でようやく七味を準備しまして、一味ですかね、唐辛子を準備しまして、焼き鳥串焼きにかけていきたいと思います。このピリッと引き立つ感じで、やっぱりこの焼き鳥の味そのものを引き上げてくれるといった感じでしょうか。続きましてつくねがやってまいりました。ふわふわな感じに握ってありまして、いい感じじゃないでしょうか。さあこれも食べていきましょう。これは美味しかったです。グッドポーズ。とにかくお酒が進んでしまいます。いや美味しかった。串焼きは塩かタレ選べるのですが、私はだいたいどこのお店に行ってもタレを選ぶ派です。そうなんでこちらもタレでいただいております。チューハイレモンください。レモンで、わかりました。はい、すみません、ありがとうございます。すみません、どうも。続きまして最後にチューハイレモンを飲んでいきたいと思います。この日は北海道まで来ておりますので、居酒屋さんを3軒から4軒行けたらいいなと思ったんですが、一番最初のお店で少し多めに頼んでしまいましたので、今回は2軒で終わりだなと思いました。そういうことですので、結構量も食べておりますし、お酒も飲んでいるということでございます。はい、ということで行ってきました、金富士酒場でございます。まあ何回言っても金富士酒場はいいところだなというふうに思うわけでございますけれども、でもね、本当に信じられない、なんで北海道の焼き鳥というふうに書いてるお店は焼き鳥じゃなくて焼き豚なのかっていうところですね。金富士酒場さんももう8割以上焼き豚でした。ということで焼き豚食べてきました。美味しかったです。今日はですね、トンタン、レバー、それからまあその他いろいろ食べまして、あとですね、濁り酒、レモンハイ、ビール、いろいろ食べてよかったです。今日も、あ、それでね、卵焼き食べて美味しかったわけでございますけども、炭水化物は食べませんでしたので、今から炭水化物食べに行きたいと思います。どうも、本日は2019年2月の上旬でございますが、こうして札幌、北海道の札幌に来たという動画でした。どうもありがとうございました。寒い。雪がね、降っちゃってて、もう頭の上がね、なんかこんなふらふらになってるわ。じゃあ行きます。ありがとうございました。